JR 東海は今日の東海道新幹線の運行について、台風通過後の点検結果を踏まえて判断すると発表していましたが、安全が確認できたとして始発から通常通り運行しています。今朝の JR 静岡駅はお盆休みの U ターンや旅行などで新幹線を利用する人が多く見られました。昨日行く予定だったんですけど、ちょっと台風なので行けないということで、昨日はやめて急遽今日の新幹線を取って行きます。午前10時現在、 JR 静岡駅の新幹線乗車率は上りの光が 120% などとなっています。